Kチャンネルへようこそ。山内圭介です。キキシリーズということで、今日は僕が毎朝、そうですね、1年365日364日は食べてるんじゃないかっていうぐらいの生卵、TKG ご飯にかけてですね、いただいております。その卵を普段食べてるやつがちゃんとわかるかどうかってことを今日はやろうかなと。生卵かけご飯っていうのはこれすごく理にかなってて、なかなか食事の準備とか朝って忙しいでしょ。で、一人暮らしだったらお味噌汁作ってお魚焼いてっていう風にこうやるのは大変でも、炊きたてのご飯に生卵があればそれだけで結構栄養的にもいいんですって。食べないよりはね、あの代謝も上がるんで。で、僕は大体卵で好きなのはヨード卵光ですから、この中から僕はヨード卵を当てればいいわけでしょ。じゃあなんでヨード卵が好きかっていうと、そんなに緩すぎず、卵白もそうですけどしっかりしてるってところかな。嫌な卵臭さがないっていうところでヨード卵光大信頼を置いてますけど、まあちょっとこれ難しいと思う。でもこれ見たらどうですか。これなんでね、僕は卵をこだわるかっていうと、卵かけご飯でも僕は白身からご飯に入れて、でまず白身だけで食べて、お見せできないのが残念ですよ。ご飯ないんですか。ご飯に白身から入れて、それを混ぜて、それだけで食べて、でコーティングしてからちょっと飽きたなと思った時に黄身を入れて、やっと黄身の出番だよというところでございます。ご飯が白身でコーティングされてるんで、うまい具合に黄身がね、いい感じで混ざるんですね。でトロッとして黄身の味が引き立ってね、そういうのもずっとやってて、混ぜることで消化も良くなるし、全然違います。これ丸ごとフッと入れて食べるのと、白身入れて卵入れて食べるのは全然違う。見栄え的にも味的にもだいぶ満足感もあるんだよ。だいたいこの3つは同じところって言ったって、これいいぐらいですよね。明らかにこれだけ色が違う。だから食べずに見た目だけで言ったら、これがヨードランですよ。もうじゃあこれヨードラン、もうロッキーじゃないんだから。ダダンダンダダンダンって見るときにガーッと飲んで、じゃあね、どうしようかね。じゃあこれから食べてみましょう。こう僕はこれだと思ってるから、じゃあ違うところからね。生卵を味見するってないですよ、ほんと。そうですね、ゆるいですね。だいたいこれをね、取る人いるんですよね。僕の9歳離れた兄、凌介兄ちゃんは必ずこれを取って食べてました。嫌なんですね、これが。僕はもう全然気にしない。もうこれがあっても平気。もうこれはね、食べなくてもわかる。これじゃない、ゆるい、全然違う。こっちの方がやっぱ弾力が、全然これもうこうやってもこのぐらいしか持ち上がらないのが、こっちの方がこのあんま一緒ぐらいですね。もう見た目はもう色もほぼ変わんないですよね。こんなのやると思わなかった。ちょっと違うな、いつも。いつも卵をこんな僕が掴んでるかって言ったら、そんな掴んでないですよ。あ、ちょっと卵が崩れちゃった。黄身って油分なんですって。だからこれね、少しでもこの黄身が破れると、もうこれ卵白と外しってこと難しいんですよ。お菓子なんか作ると卵白、これ黄身が混ざるともう泡立たない、泡立てにくいぐらいね、油なんですって黄身が。じゃあこれからちょっと食べてみましょう。やっぱ味もありますね、ちゃんと味が卵白に。
すぎこれ。つかめないもんね、もうすでに。ちょっと塩味感じますね。これ一番弾力が。わからん。難しいよこれ。わかるわけないじゃんこんなの。これだけどね。もう。分ければよかったね、黄身と白身をね。この卵もう一個もね。ない、ないの？ないかい。そんなたった一個しかないのこれ。もうね、こうなったら分かれないもん、卵が。じゃあいいですよ。もうこの黄身だけの味をちゃんと俺が確かめてやる。近い。いや近いな、これ見てるな、とっても。これがね、もうこんなになっちゃったからもう。じゃあ絶対ないものからやっていこう。じゃあ多分これはないですね。いきます。これはヨードナイヒカルではございません。ないですね。ジオーランありますね。ジオーランなかなかいい卵です。でね、これも緩いんだよね。これがこんな緩いはずないんだよね。だでも味うまいよね。これうまい。どっちも美味しい。じゃあこれがヨードナイ光ではございません。いきます。あら、難しいよこれ。
でもこれも美味しかったんだよね。でも緩いよねこれ。難しいな。たまたまってことはないんですかね。難しいね。これは、まあ、エゴマ卵ね。コクアカ卵のくせにそんな赤くない。コクアカ卵ってこういう犬はコクアカ卵って言うんじゃないの。へえ。ちょっと難しいな。難しかった。これか。面白いんですか。いや卵難しいね。あんまりこういう普通のでもあるんだろうけど、食べ直したいと思います。 K チャンネルでした。この K チャンネルに登録のほどよろしくお願いします。